これから地鎮祭が始まります。今準備をしているところです。いつもお世話になっている久保田さんに今回はテントをお借りしました。金祭りません祭る男主の狼菅の狼の前に仕込みかしこみを申さ目も爪も狼たちの御霊の風をから振り薄栽培を主に野菜作りを営みこの株式会社ノーサイド代表者他の隼人がこたびこの事業拡張のため機械倉庫を設けんと株式会社中四国クボタこれを請け負いてこのところを選び定めて意味かまもちで荒草議員で借り払い意味くはもちで土地式にならし払い清めてとこし船の見祭り使え祭らくたぎらけくやすらけくきこしめしうぐないたまいて天津すがそういやさやさに払い清める緩和だによりてもろもろのまがごとを残るくまなく払いのどけたまいひしくりとときにたまの冬を咲き生えたまえ作り固めなす建物は雨嵐に揺るぐことなくないより水が降るたも動く傾くことなく気づき傾く岩垣の敵いかしく
次へ立つる柱直く正しく次々に営みいたずく工事の過つことなく作りことたがうことなくよりて働く者人にもろもろの災いあらしめず強く生かしく作り収めたまえと二軒道草草の種つもを立てまつりてかしこみて恋のみまつらずとんまをすみたまくしみたま守りたまえ先生えたまえみたまくしみたま守りたまえ先生えたまえ君たまくしみたま守りたまえ先生えたまえ
した。なんでや YouTuber の岡野さんが、はい、カメラ目線でお願いします。はい、OK です。また走らっちゃう。いやいやいや自然体の方がいい。もったいないのや。もったいないの。よしよしよ。魔除けのなんか隣真似だけに言わない。ふわうち鬼ますと。失礼します。トークはできたらちょっとパーティーせんけど。高木さんにいいと思ってね、高木さんに行く支給してもらう。でもその時は渡辺さんもお願いします。ありがとうございます。いや、久保田の宣伝が入るんで。コマーシャル、コマーシャル。私回らなきゃいけない。ロゴ見せて、ロゴ見せて。差し込みで
コーポレートロゴ久保田のコーポレートロゴお酒の提供ありがとうございますお酒をありがとうございます一つもやっときんさこれ見え庭外熊内相撲トリップね。あ、ちょっと待って。ちょっと近い寄ってあげて。はい、松田農園の御曹司だからな。いずれカクイチさんで倉庫建てるからこれ。こんな地鎮祭こんなボリュームで YouTube 上げるって。すごいね。やりました。いや、いよいよ倉庫建築ね、楽しみですね。ありがとうございます。ありがとうございました。でもお酒撒いたんです。すごい量。すげえ量巻き寄ったぞ。